さあ一上がりした土田交渉、次の手配はどうでしょう。いいんじゃないですか。はい、切り出しは9万。虎は言いそうです。一通はとりあえず捨てたということですね。そうですね、もったいない感じありますけどね。まあ、ちょっとローピンがあんこだけで、あとはちょっとどういうどこを狙っていくかですね。持ってきたのはスーピン。9ピン9をまだ残してますね。この9万は残しました飯田です。やはり土田あたりが、まあ、一番整ってすんなりとね、手は整っているように見えます。一応でも西さんがドラ統一なんでね。そうなんですね。でもこれがチートするの行くのかな。観察されましたよ。あ、これでもうねメンツは十分ですね。はい、順調ですね。さあどっちを嫌うか、ソーズなのかピンズなのか。ウーピンですか。ウーピンだったね。サトプラ何切る。3ピン切りそうなとこじゃないですかね。ゴロッチの3色があるからね、はい、残して。僕なんかパーピン切っちゃうかもしれないですね。そうすると、土田がウーピンに手をかけた理由を推測するとどんなこと考えられますか。だからいわゆるピン付けの一番受けの広い。なるほど。あ、でもそうでもね、スピード重視ってことですか。普通はね捨て牌を考えるんですけど、3人の3人のウーピンの方が、まあ両ピンパーピンって西さんと飯田さんが切ってますからね、はい、安全度があるか、あ、まだ言いたい飛だ。あ、ここにパーピン、ここでパーピンなんだね。この辺はもう打ち手の感性で9ピンが3枚切れ、まあ一巡一巡目まぐるしく変わりますからね。それはこうしようと思ったけどこれを引いたんだったらこっちだっていう瞬間の、そうそう、ツモに導かれるみたいなとこは。なるほどね、はい、よく引き戻しの牌は残すっていう人もいますからね、一回切った牌引き戻したら。ただやっぱ手順的には最初に3ピン切った方がいいと思いますよ。ここでウーピンがジャントになってる形なんじゃないかな。そういうこと、はい、ね、3ピン切ってれば。ただ6球ピン薄いんだね、ここにローピンが3枚なんだね。にいつも思ったように牌は重なりません。飯田はどうでしょう。スースーつもぎり、土田パーピン、各プレイヤーつもぎりが続く。森山ここで持ってきたのはチーピンです。パーピンが場に4枚飛んでます。結局チーピン切りました。ああ、ドラハンコになった。おお、しかしこの残りの手牌どういう風に仕上げていくか。半牌の切り具合ですよね、食いたんで仕掛けられないから役割重ねるしかないからね。流派が、ようやくここで有効牌を引き入れたが、ヤン関係本来ならここでテンパイが入ってますよね。6球ピンね。この一巡の遅れがどうなるかですよ。ああ、初加算ってましたね。ただまあもう2枚切れてますから。あ、なるほどね、2枚切れか、はい、おお、ゴロチだ。お、そしてリーチ貫禄ピン、これが最終形となりました。土田交渉、ローピンはここにあんこです。よかったね、ウーピン引き戻してね。
さあただローピンが残り1枚でもいることはいるんだな、この最後のローピンを引き当てればかなり今後の展開巧妙が見えてきそうな土田交渉です。このチームは場に1枚切れ積もったのはリャンマンですが宙に手をかけました。飯田さあ土田飯田さんも伝配すればいくというか、あと4枚目のローピン、あこれで上がりがないですね。ただね一応パーピン4枚切れて3ピン切れてるリーチですからね、安全には見えますけど、まあ森山さんもでも行く気だろうからあれ行かないのかな、今降りてんのかな。そうですね、ウーピンも切れるしスーピンの方がまだ切れますよね。スーピンですね、なるほど、イーシャンティンジですね、はい。イーソはね、あもうやめましたね、なるほど、ドラですからね、これね、はい、ここで手仕舞い、念押しのように3ピンが来ます。本当ですね、流局の可能性濃くなってきましたね、はい。ウーピンも切れますし、うんうん、チャブロンが取ってないですからね、はい、ウーピン切って、うん、最後でもどうですかね。そうね、最後に危険牌掴んだ時にねチーピンかローピンかの選択になると思うんだよね。パーピンが4枚枯れてるからやっぱ若干チーピンの方が切りやすいですか ね、 これはでもローピンの壁っていうのは強しいんですか。ローピンちゃうかもしれない。 あれ配定ですか。配定ローピンかチーピンかの選択、缶ローピンっていうのも想像しづらい捨て牌ですよね、土田さんの手からは、皮からは。これパーピンは4枚切れてて、はい、そのチーピンが切れない理由は何なんですか。森山さんの目がローピンがもう4枚見えてるんですけど、はい、でパーピンも4枚見えてるんで、はい、チーピンの方が若干通りやすいですよね。あのローピンかチーピンかって考えると、はい、チーピンも1枚切れてましたから、はい、ただいやもしかしたらシャンポン考えたんじゃないか。缶ローピンの決め打ちってのもなかなか、うん、あの捨て牌からは想像できないですよね。だから何にもなくなってしまうともしかしたら手がかかるかもしれないです。確かにそうですか、うん、